強くなるから、その分年長ももっと濃くしてアドバンスプロさんで4200円。ありがとうございます。何買われたんですか？愛人添加コイル。愛人添加コイル。おいくらですか？4200円。ありがとうございます。ほら、出来たてほやほや。内職屋さんやから。内職屋さんや。匠の技、盗み取られてます。おい、生きてるか。生き物出てよ。並んでるからまだ。ごめん、もうディレイがないね。了解。ちょっと待って。
われた。何のって言われる。彼らもこの動画を見ていただいた方、こちらのマフラー、先着3名様、税込み18800円で提供させていただきます。税込み18800円で、はい、わかりました。ありがとうございます。先着3名様ですね。そうです。ありがとうございます。いつまでですか？1月の31日まで。そうですね。はい、そうしましょうか。はい、ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。今日はありがとうございました。なんとですね、アドバンスプロさんから新品のマフラーをですね、税込み価格18800円、送料は別途かかりますんでよろしくお願いします。受付はアドバンスプロさんにですね、お電話で豊チャンネル見たよってことで1月10日から受付開始になりますんで、限定3本になりますんで、まあ早いもん順っていう形にはなるんですけども、またこういった企画ができるように日々頑張っていきますんで、豊チャンネル応援の方よろしくお願いします。年末も走り抜けますんで、また楽しみにしてみてください。アドバンスプロさん、ご協力いただきありがとうございました。どうでしたか？いや、雰囲気も良くていいと思います。また遊びに、はい、また遊びに行きましょう、みんなで。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい、以上です。